スペインの国立公園一覧では、スペインに所在する国立公園を登録都市順に列挙している。スペインの国立公園は1997年第41号法によって定義されており、スペイン国家と地域政府間の国立公園の運営に関する新基準が定められている。環境省は環境計画と法律を担っており、国立自然保護研究所は、 国立公園の管理を担っている。1916年にはスペインで国立公園法が制定され、カンタビリア山脈のコバドンガ国立公園と、ピレネー山脈のオルデサイモンテペルディード国立公園が指定された。ヨーロッパでも早い国立公園法の制定国であったが、その後は1954年まで他の地域が指定されることはなかった。 1954年にはいずれもカナリア諸島のテーデ国立公園とカルデラでタブリエンテ国立公園が指定されている。1975年には野生生物保護区国立公園天然記念物自然公園の4段階の保全地域による自然景観に保護を与える法律が制定された。 1978年から1988年までの10年間には30カ所が自然公園に指定された。1990年時点では16カ所の野生生物保護区、5カ所の国立公園、10カ所の天然記念物、30カ所の自然公園が指定されており、保全地域の総面積は60万ヘクタールだった。スペインの国立公園の所在地図。 ありがとうございます。